ある考えを持ちます。なんてありがたいことだ。今この瞬間の自分はこの全知全能の宇宙の力と共にいるではないか。完璧な調和のもとに組み込まれている。だから今こうして自分は生きているんだ。このような気づきが深い感謝と共に生まれてきます。どういうわけか宇宙の完璧な調和の中で意識体として存在を認められているんです。僕たちがただなんとなく生きている毎日は本当はそういうことなんです。この生きていることの奇跡を悟ると感謝せずにはいられなくなります。この完全な調和のもとに自分も組み込まれている感覚、これがワンネスになります。私は完璧であなたも完璧、物事も全てが完璧なタイミングで起こっている。全ては一体で全ては一つなんだなというのが頭ではなく感覚でわかります。誰もいないヒマラヤの山奥にたった一人で座っていてももはや何の寂しさも感じません。家で一人で引きこもっていても全てとつながっている感覚があるので物足りなさも感じなくなります。何とも言いようのない心強さを常に感じることができるんです。そしてこの完璧な調和をもたらすパワーは心がポジティブであればあるほど強くなります。宇宙規模でもこれは当てはまりますが、個人の肉体レベルで話した方が分かりやすいです。ポジティブ思考が肉体にもたらす調和は物理レベルではっきりと現れます。つまり神経系統の変化です。目に見えない宇宙のエネルギーを人間の生命に取り入れるのも、またそのエネルギーを全身に分配するのも神経が行っています。そしてその神経の働きは心の状態によって左右されます。嫌だな、簡単に言うと、心がポジティブかネガティブかで細胞レベルでの体の活動が活発になったり弱まったりするんです。だからいつもポジティブな人はなかなか病気になりません。考え方次第で全身の調和が取れるなら、当然そこから得られるメリットは病気が治るだけではありません。ポジティブ思考で全身がより調和するようになると、集中力、忍耐力、行動力、頭の回転など全ての能力がアップします。さらに個人の肉体の中で起こる話は地球規模や宇宙規模でも起こります。自分がスーパーポジティブでいることは調和の取れた素敵な世界を作ることになるんです。なぜなら人間の思考は宇宙全体といつもつながっているからです。それでは今回の動画のおさらいをしていきます。重要部分だけをまとめています。伝説の人中村天風、宇宙の法則とは心の状態次第で人生は全て決まるというもの。その通り、宇宙の法則に従っていれば全てはうまくいくので何も心配する必要はない。天風は真の悟りを開いたので銃で撃たれても怖くないし、もちろん将来に対する不安もない。信念があればどんなに困難な状況でも突き進むことができる。ポジティブ思考をしたら一つポジティブな信念が作られ、ネガティブ思考をしたら一つネガティブな信念が作られる。何があっても絶対に絶対にポジティブ。宇宙は絶対に間違いないから宇宙の法則に従っとけば OK。 宇宙の法則、万物を創造するパワーは人間にも与えられている。それが思考の力だ。日々の生活の一瞬一瞬の考えた内容や喋った内容が人生を創造している。一瞬一瞬の思考で人間は宇宙を創造する力を使っている。健康も能力も政治経済なども全て心の持ち方で決まる。ポジティブでいることだけが生きていく上で唯一重要なこと。24時間ポジティブに生きてれば何でもできるし何にでもなれる。五感で感知できないものや現代科学で証明できないものは存在しないと考えてはダメ。万物を創造する宇宙の法則、それは確かにある。常に前向きになるには常にポジティブ。生きていく上での人間のネバーならないはそれだけだ。明るく前向きに生きる覚悟を決める。本当の自分とは肉体の方ではなく霊魂の方。人間の肉体は着ぐるみのようなもので、動かしているのは本当は霊魂による力。
たとえ病気になっても意識としての自分は何も変わらず常に宇宙と共にある。未来宇宙全体と自分自身とが切り離された存在だと考えてしまうから弱気になる。風邪をひかない人や運がいい人というのはいつもポジティブだからそうなる。私イコール神、私イコール想像するものというのを悟るとスーパーポジティブ人間が出来上がる。ネガティブは他人に迷惑をかけるだけじゃなく宇宙に迷惑をかけている。思考の力を使える人間に生まれてきたことの本当のありがたさを正しく理解する。完璧な調和の世界、海や空気や太陽なども全て何らかのエネルギーによって作られたもの。未来肺や腸など全ての臓器が無意識のうちに完璧な調和のもとに動いている。宇宙の完璧な調和の中で存在を認められていることは奇跡以外の何物でもない。人間がなんとなく生きている毎日は本当はそういうこと。完璧な調和を理解すると全ては一体で全ては一つなんだなという意識が芽生える。全てとつながっている感覚があるともはや寂しさは感じなくなり感謝と喜びの世界が広がる。心がポジティブかネガティブかで最高レベルで体が強くなったり弱くなったりする。ポジティブ思考で全身がより調和するようになると集中力、行動力、頭の回転など全ての能力がアップする。おい、最後に中村天風さんの素敵な言葉をそのまま引用します。人の生命は常に見えざる宇宙の力に包まれている。したがって宇宙の持つ万能の力もまた我が生命の中に当然存在しているのである。故にいかなる場合にもまたいかなることにも恐れることなくまた失望する必要はない。今ここにこの天理を自覚した私はなんという恵まれた人間であろう。否、真実、思考を至福と言うべきである。したがってただこの上は無限の感謝を持ってこの真理の中に安住するのみである。おいで、おいで、おいで、はい、今回はここおいで。